マチコ。あなた、ここはどこなの？わからない。何も覚えてないんだ。え、あなたも？じゃあマチコも？いらっしゃいませ。クイーンデキムへようこそ。妄想と現実に一石を閉じて個性を磨け結界悩むなんだよまた一つ消去頭からケツまでそれが我がエンタメだまだ死んじゃいないさ紐解いたしマジか飛ばしてもっと舞い上がって Everybody put your hands up夢中になれる君今だ成長期新世界 Everybody put your hands up さあファイアゴーさあファイアゴーきっと連鎖になりたい自分探すよワンオブタイム忘れてた記憶の中でもう一度胸の高鳴りを聞け改めましてバーテンダーのデキムと申します。どうも。さて早速で恐縮ですが少し質問をさせていただきます。ここに来た時のことを覚えていらっしゃいますか？いや覚えてないんだ。確か新婚旅行中だった気がするんだが。そうだわ、私もそこまでは覚えてる。結構です。ありがとうございます。それより君、ここはどこなんだ？これよりこの状況をご説明させていただきます。ご清聴のほどよろしくお願いいたします。一つ、まずここがどこなのかという問いにはお答えできません。二つ、これよりお二人にはゲームをしていただきます。は？ゲーム？三つ、ゲームの内容はルーレットで決めていただきます。4つ、ゲームは命を懸けて行っていただきます。ちょっと待ってくれ。5つ、そしてゲームが終わるまで当店から出ることはできません。はあ？マチコ、相手にするな。行こう。はい。かわいそうに気が触れてる。あれ？こっちはトイレだわ。くそ。出口はどこだ？ゲーム後でないと当店から出ることはできません。ゲームなどしないと言ったら？あまりおすすめしませんが。おい、なんだ？あなた、これ。なんだこれは。まさか死体？私から申し上げられるのは命を懸けてゲームをしていただきたいということだけでございます。なんなんだこいつは。このボタンを押していただければルーレットが始まりゲームが決まります。あなた、ここは彼の言うことを聞こう。下手に逆らったら何されるか分かったもんじゃない。そうね。
ルールは単純です。交互に手持ちのダーツを投げていき、先に持ち点をゼロにする。もしくは手元のダーツがなくなった時点での点数がゼロに近い方が勝者となります。ダーツは全部で7本。下のスローラインから出ないように投げてください。外側はダブルで、内側がトリプルリングです。シングルのブルは25点、ダブルは50点です。的には体の部位が表記されており、そして神経と連動しています。なんだあれは。連動だって。はい、ダーツが刺されば痛みを感じます。なんだと。得点が高いところほど痛みも強くなります。そんな。私。落ち着いて。そんなの嘘に決まってる。とりあえず言うことを聞くふりをしよでも。もしもの時は私が何とかする。あなた。それではゲームを始めましょう。連動だなんてそんなことできるはずがない。マチコ、そんなバカな。でも勘違いかも。少し痛みが走っただけ。もう痛くないわ。ありがとう。大丈夫よ。しかし。あなた落ち着いて。今度は私がやってみるから。あなたやっぱりいたの？これは間違いない。どうやってこんなことが。体に何かされたのか。いや違う。あなた。そこで待ってるんだ。鼓膜しても無駄だ。私は医者なんだ。手術の後はない。私たちに何をしたんだ。特には何も。ならこの痛みは何だ。初めから命を懸けてとお伝えしたはずですが。痛みから逃れたいなら的に当てなければいいのです。何？全てのダーツを外せばすぐにゲームは終了となります。そうか、それでいいのか。ただし勝者はマチコ様になりますが。負ける。あなたどうなったの？たかしさん？ああ、ゲームは続けるしかないようだ。でもすごくいいことを聞いたよ。外れに打ち続ければいいんだ。そしたらすぐに終わる。それでいいの？ああ。でもそしたらあなたが負けてしまうわ。マチコが気にすることじゃない。そうだ、勝ち負けなんてどうでもいい。私にはマチコがいる。どうしたの？あなたの番よ。そうだった。すまん。シューター！すまない、マチコ！手元が狂ってしまった。大丈夫よ、あなた。ありがとう。ごめんなさい、あなた。大丈夫？よりによってダブルに。わざとじゃないわ、本当よ。
ごめんなさい。あなたごめんなさい。あなた許して。やめてください。せめてどうかお腹だけは当てないで。あなたの子が。何？本当か？はい。そういえば最近体調が。何週目なんだ10週目よ。なぜ黙ってた？旅行中にサプライズする予定だったの。まだ誰にも言ってないのよ。一番に知らせたかったから。そうか。ありがとうマチコ。激しい動きは控えないと。はい、ごめんなさい。ついに私も父親か。ひどい。わざとじゃない。嘘よ。この子に何かあったらどうするの？何よ。私としたことがこんな大事なことを忘れるとは。一体何よ。自分の胸に聞いてみろ。いい式だったね。しかしほんとマッチも勝ち組だね。ほんとマッチ？でもマチコのことさ、昔から容量良かったもんね。旦那さんまた医者だってよ。マジ羨ましいわ。本命はイケメンだしね。声が丸聞こえだったよ。下品な友達を持ったな。何よそれ。まさか結婚式当日に妻の浮気を知らされるとはね。そんなの知らない。しかしあの場で式を中断することなんてできなかった。聞かなかったことにしようと何度も思った。違うのよ。私は君のことを愛していたのに。私だってあなた誤解してるわ。嘘をつくんじゃない。嘘じゃないわ。本当よ。もう終わりだな。なあ君。何でしょうか？まだ黙っているルールがあるんじゃないか。それはあなたのじゃない。その通り。でもルール説明の時に的の指定はしていない。そうだろおっしゃる通り、的に当てさえすれば得点されます。これは花から奪い合いが前提の勝負。7本じゃ足りないわけだ。それが最後の1本ですので、得点された方が勝者になります。勝負に負けるとどうなるんだ？申し訳ありませんが、お答えできません。だそうだよ。では勝ち組のマッチ君に敗北の味を知ってもらうとするか。負けたことないんだろ？マッチ。君のあだ名だろ。私たちの結婚式にお数年ぶりに会う友達が来るって話をしたの覚えてる？あ？町田裕貴。高校時代彼女自分の名前嫌っててね。男みたいだからって。何を言ってる？だからついたあだ名がマッチなの。なんだと？彼女は数年前にお医者さんと結婚したんだけど、腐れ縁の彼氏と別れられないって悩んでた。嘘だ。これも作り話だって言うの。しかしほんとマッチも勝ち組だね。旦那さんまた医者だってよ。そんな、まさか。じゃあお腹の子も。私は初めから嘘なんて言ってない。マジコ、ちょっと待ってくれ。あ、これは。もうやめて。
おめでとうございます。マチコ様の勝利です。これにてゲームは終了となります。お二人ともあちらへお越しください。ちょっと待て、頼む、ちょっと待ってくれ、もう一回だけ。無駄よ。何？もう全て無駄なの。マチコ。ねえ、私たちもう死んでるんでしょ？は？はい、お二人はすでに他界されています。人間は死後天国か地獄へ送られることになっています。その最低のためにクイーン・デキムは存在しています。そして同時刻帯に亡くなったお二人のみここへお招きする決まりがあるのです。黙っていて申し訳ありませんでした。なんで出ない？話す気分じゃないの？貸せ、私が出てやる。ちょっとやめて。前見て。死んでる？なんでこんなことに。私はただ幸せな家庭を築きたかった、守りたかっただけなんだ。自分の子供を殺す、そんなバカな。助けてくれ、あんた神様なんだろ？私はただの最低者です。お願いだ、こんなバカな話があるはずがない。うるさい、その見えすぎた芝居をやろう。芝居？俺の子じゃない。じゃあ誰の子だって言うのよ。他の誰かに決まってるだろ。高志さん。あなたの言う通りよ。私にはね、他に好きな人がいるの。だって当然でしょ。誰があなたみたいな人を好きになると思う？頭悪いんじゃない？お金目当てに決まってるでしょ。お前、やっぱり全て作り話だったのか。全部嘘に決まってるじゃない、あなたの子なんて。このクソ女が。なんだこれは。もうゲームは終了しています。んなことどうでもいいんだよ。こいつを外せ。申し訳ありません。もう最低は下っています。こいつを殴らせろ。外せ。失礼。さあ参りましょうか。こちらです。それでは行ってらっしゃいませ。
I'm not gonna make it. Is it almost over now? Can't see the way to go. I feel so alone. My body's on the ground. I can't forgive this anymore. お疲れさん。ありがとうございます。いかがでしたか？最悪。すぐ慣れるわ。結局どっちがどっちに行ったの？たかしの魂を転生させて、マチコの方は虚無ね。はい。そうなんだ。教えてほしいことがあるんだけど。第2話デスリバース。